皆さんお疲れ様です。スターライトと申します。今回はですね、お知らせが来たと、はい、お知らせが来ておるというところで、21日の、17時からかな、ガチャガチャが来ますというところのお知らせなんですけれども、ついに絆キャラが2体同時に出るというような感じで、まあダブルフェスみたいな感じかな。同じガチャじゃないと思う。同じガチャなんかな、これ。ちょっとわかんないですけど、まあ来るというような感じでお知らせが来ておったという中で、まあデータがね、インしたというところなんで、これちょっとだけね、見ていこうか。ちょっと4体、約4体見ていかんとあかんので、ざっといこうかなと思ってます。これがナルト&サスケですね。少年サスケと少年ナルトっていうような感じにはなってると思うんですけれども、絆スキルに関しては、まあ、300万の貫通ダメージと追撃が7回、対戦虫のね、やつがあって、これがダメージが80万かな、の7回。なので、まあ、火力はそこそこ出るかなというような印象。まあ、他は結構、今までの絆スキルと対して変わらないですけど、これがまあ、要はこういう状態があるというところで、チームワークの優勝かな。これが、なんか、その、貫通ダメージの追撃をこう、付与したりだとか、ナルトとサスケとかサクラとカカシを即アクションとか100%アップだとか、あとはなんやかんやが無効になったり解除するというような、ところであるんですけど、どうなるね。絆スキルとしてはやっぱ強いんだよね。サスケ側に関してはライトンのスキルがあると、敵全体200万。千鳥状態にすると、これがまた固有やね。固有状態になるというような感じで、追撃もしっかりあると。そして必中スキルっていうような感じで。で、これが相手側に付与されるんですけれども、行動時に敵のナルト、サスケを、カットインさせてしまうというような感じと、全属性が弱点化になってしまうよと。非攻撃時に高確率で行動スキップするみたいな、まあいろいろもろもろついてるけど、どうなんやろ？これどうなんやろな？火力的にはぼちぼちあるんかな？なんか今んとこパッとせんような気もしなくもないが。スキル2に関しては回復して 300% スキルダメージだとかなんだとかがアップして、なんやろ？素早さとかが結構早くなるんかな？威圧、特殊状態威圧ね。まあ、この辺は前々からあるやつかな。アビリティに関しては、ダメージ上限がしっかりついておると。回復は、全回復は4回。そして、素早さが 500%、結構モリモリやな、素早さに関しては。もう、初期のステータスでも、えげつないな。っていうような感じで。なってるんですけれども、まあ、忍法陣無効だとか、高確率で先制か。最低限というか、最近の流行りのスキルとか、アビリティは、搭載してるのかな。体調スキルに関しても、まあ、いいね。この葉限定とはゆえ、倍率的にはかなり高いというような感じでサスケなんですけれども、ナルト側はこっちかな。ナルト側もちょっと見ときましょう。絆スキルは多分一緒やね。こっちは封筒の螺旋岩というところで、200万のダメージで、攻撃と素早さと防御 100% ダウン。これ 100% ダウンって言っても、これ全部がダウンするわけじゃないんで、要は100でプラスで、その、例えば素早さが 200% アップしたりだとか、150% アップしたりだとか、まあ、そんなんが、アビリティとかリングであると思うんで、まあ、その分に関しては、多分、その、引く100みたいなとこやと思う。確か。自分の、理解が合ってれば。なので、めちゃめちゃゼロになるってわけじゃないと思うんで。まあ、その、この辺はどうやろうな。まあ、合ってないような、もんのような気がする。で、これ、固有状態の螺旋岩っていうのがあって、行動時に、一回行動消費してしまって、即アクションを無効。で、敵のアルサスが、素早さ 1000% アップ。はいはい。なるほどね。まあ、やっぱりこっち側がガンガンこう、手数を増やしていけるような、状態になるかな。まあ、スキル2に関しては、まあまあ、普通かな。そんな、こっちもいいやつあるんか。まあ、スキル2使うことあんまないかもしれんね。もしかしたら。で、スキル無効って言っても貫通ダメージはもちろん入るし、まあ、その辺を期待してスキルに打つっていうのは、まあ、ちょっと握手かなっていうような感じ。で、まあ、こっちにもダメージ上限があったりだとか、まあ、その辺を、この辺のもろもろはサスケとあんま変わんないかな。っていうような感じっすね。さあさあ、ちょっと走って見てってますけども。
これ見ていこうか。桜&かかし。無理やりやな、なんか。こっちは絆スキルは300万の、耐性無視の80万が7回。あ、一緒なような感じかな。結構一緒なようなね。これもこういう状態でチームワークの、なんて読むんやろ。勉強します。すいません。はい。まあ一緒のような感じやね。絆スキルに関しては。だから結構、性能的には似てんのかな、もしかしたら。で、カカシの方はライトンスキル。敵全体で200万。追撃が5回。素早さが1000。まあまあ結構似てるね。なんかざっくりとしか今走って、まあ今初見で見てるんですけど、ざっくり見てるんですけど、まあ、なんか似てるような気がする。スキルに関しては結構長いな。結構長いな。何や、スキルダメージ 200% アップして、剣豪になると、剣豪はまあ、既存の感じだね。で、固有状態の第7班の指導者。ははいずれかが生存していると高確率で何度でも耐える。なるほどね。そう来たか。はいはい。固有状態で何度でも耐える。なるほどね。じゃあ、これは、なかなか落ちないってことになってしまうよね。こっちの方が厄介なような気がする。うん。やっぱ今の環境耐久あるっていうのは非常にメリットであるので、結局長期戦に持ち込めば、まあ、勝てる試合が出てくると。ああいうような相手の固有がね、切れたら、勝機が見えてくると。ああいうような状態に持っていけるのかなというような固有スキルかな。うん。なので、これで、ちょっと待って、固有状態は誰に付与すんのこれ。第7本、あ、やっぱ自身か。自身だけやな。うん。そらそうやわな。うん、体調スキルに関しては素早さアップのみとはいえ、敵の忍法陣とか地形を無効。高確率か。うん。なんか低確率ではなりませんと。ああいうような感じ。素早さ 500% アップで2で吸収。なるほど。2で吸収するんやな。うん。まあ、吸収ってことはもうスキルその時点で打っちゃうってことなんで、バトル開始時じゃないので、まあ、その辺はちょっとネックなところであるかな。バトル開始時だったらもっと強かったよね、当然ね。ダメージ上限もしっかりついてて4回全回復と、ああいうような感じが、まあ、カカシ側と、ああいうような感じにはなってるんですけれども、ちょっと待って。まあ、これやね。こっちが桜川。桜川に関しては、敵全体に体術のやつで、200万。で、スキップ1をついてる虫勢。うん。で、追撃は9回から多めかな。うん。で、あとが、スキル2に関しては、回復して、死亡者がいるとき、あ、蘇生が、こっちは蘇生があるんやな。なるほどな。ってことは、どうなんやろ。味方がピンチになりだしたらこれやけど、そんな早くローテーション、あ、でもあれか。潜在解放でローテンション早くできたりとかもすると思うんで、まあその辺も相まってこうぐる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 うまい具合に回してたら、まあピンチがもう一気に形勢逆転するみたいな立ち回りもできなくはないのかな。うん。で、こういう状態がうちになる桜ね。はいはいはい。貫通ダメージを6回与える。なるほど。まあこっちは攻撃にも特化してるってことかな。高確率で耐性無視気絶。うん。はいはいはい。気絶状態がいた場合は、連続発動ね。なるほどね。うん。こっちはちょっと攻撃に特化してるような感じかな。で、カカシがちょっと防御に特化って。特化してるような感じに、まあ、ざっくり見ると、そんな感じかな。で、2に吸収で忍法陣無効だとか、上限がついてたりだとか、まあ、その辺は結構、うん、いいね。確かに。体調スキルも高確率で即死とかスキップとかキャンセル、これはいいんじゃないかな。これ、桜ちゃんに関しては、所定こっちにしといて、で、チェンジでカカシにしたりとかしたら、もしかしたらいいのかもしれないね。なので、これ、ざっくり見た感じ、これ、ナルサスより、桜カカシの方が個人的には強いと思う。こっちはまあ耐久的に言っても、にゃんね、うん。そこまで耐久があるようには見えないよね。どっちかっていうと、まあオーソドックスな、そこまで尖った性能じゃないような気がするんですけれども、桜カカシの方が強いような印象。はい。はい、というところで、まあ、ずらーっとね、性能の、ところをね、見に、まあ、解説ってほどまではいかないんですけど、来たんで、
ちょっとね、慌てて動画を撮りましたけれども。まあ多分これ今日の夜中までには出してると思うんで、もしね、参考になればと思って動画投稿させていただいてると思います。はい。というわけで、今回の動画はこの辺でお開きとさせていただきたいと思います。最後までご視聴ありがとうございました。